これからルヴァンパーティー開催します。どうもルヴァンよりサンディスです。はい、ということで今回はですね、なんとすごいコラボですよ。 J リーグとのコラボでございます。このルヴァンのね、もう一つのルヴァンカップっていうのをやっておりまして、各チームがですね、このルヴァンを使ったレシピで競ってるんです。ルヴァンカップっていうのはサッカーの大会なんですけど、もう一つのルヴァンカップっていうのがあるんですよ。でこれでですね、投票で各チームが競ってたんですけども、今回ですね1位から5位が、決まったということでですね、じゃあリュウさん、この1位から5位のレシピをリュウさんに作っていただいて、1人で、ルヴァンパーティーしていただいていいですかっていうですね、そんな、お願いをされましたんで、もういくらでもルヴァンパーティーしましょうということでですね、今回はですねすごいレシピもあるんですよ。面白いレシピもいっぱいあったので、もう一つルヴァンカップ楽しんでいきたいと思います。リュウジのバズレシピ。もう私ルヴァンパーティーを、していくんですけども、やっぱりねルヴァンパーティーを行う上で何が大切かっていうとね、やっぱね楽しい気持ちです。楽しむ気持ち、楽しく、ルヴァンパーティーをするのには何が必要かっていうのを今からちょっと皆さんにお教えしたいと思います。ルヴァンパーティーを楽しむためにハイボールパーティーをしていきたいと思います。乾杯。くわー、早くルヴァン食べたい。まずね、第5位のレシピでございます。サガントスさんのガワイウマカ佐賀の名産大集合。レシピ名ですね、佐賀の名産大集合なので、多分牛も佐賀有名ですからね、海苔もそうなのかな。これでも絶対うまいですね、これね。おつまみにめちゃくちゃ良さそう。作ったその場で食べたいですこれね。じゃあとりあえずやっていきたいと思います。じゃあまずね、これフライパン用意してください。まあ牛の脂があるんでね、今回ちょっと牛肉 100g あるんですけども、まあまあこれちょっと細切れになってますんで、まあちょっとちぎりながらこのルヴァンプライムに合った大きさにちょっとこうちぎりながらやっていきましょうか。じゃあこれ、牛肉 100g ですね。これ油は特に引かないでも大丈夫だと思います。でまあちょっと炒めて、贅沢ですね。まあ、本来だったら佐賀牛が良かったんですけど、作りやすいように牛肉で代用します。でここで、まあ、ちょっと砂糖絡めましょうか。はい、お砂糖とね、お砂糖でちょっと焼いていく感じで、お砂糖混ぜるとねこうやって汁系出てくるんで、ここにお醤油で味付け、もうこれでほぼすき焼き味、甘辛くにつけてあげて、こうちょっと水分飛ばしめにやってあげるといいかな。ちょっと味濃くなりますけども、非常にハイボールに合うんじゃないかなと思います。で、もうこれで OK。 じゃあ、このルヴァンプライムに海苔ね、最初海苔です。はい、海苔、肉、で盛りました。でチーズ、じゃあこれでちょっと焼きましょう。適当に焼きます。3分で書いてありますね。3分でいいかな。はい、じゃあ焼けましたんでちょっと取り出していきましょう。見て、超うまそう。この香りいいですねこれね、うまそう。で刻みネギ、うまそうこれ。サガントスさんの、ガバイウマカ佐賀の名産大集合完成でございます。じゃあ次4位の松本山雅 FC いちごとチーズケーキのプライムサンド。甘いの来ましたね。僕ね甘いのでね、ハイボール飲めるんで、はい、パフェとかで全然飲めるんで、こういう、レシピが大好きです。ちょっともうこれ盛り付けをちょっとやっていきたいと思います。じゃあまずこのルヴァンプライムね、並べましょうか。いいですね。はい、で本来はねこれねチーズケーキを焼いてるんですけども、チーズケーキを焼く時間がなかったのでベイクドチーズケーキここにありますんで、これを盛り付けていきたいと思います。こうフォークとかでこんな感じですかね。こんな感じで皆さんでもレシピにはチーズケーキの焼き方書いてあるんでやってみてください。でいちごですね、ちょっと時期があれだったんで、ちっちゃいいちごになっちゃうんですけども、これちょっとスライスしていきましょう。
最高。これは可愛いんじゃないでしょうか。可愛い。なんかこんな感じかな。はい、こちらで第4位松本山雅 FC のいちごとチーズケーキのプライムさん、完成でございます。はい、それではですね、第3位でございます。大分トリニータの大分県産シャインベリー紅サンド。多分これはシャインマスカットとラズベリーと紅はるか。紅はるかはさつまいもですね。大分の名産だと思う。これ本当にこの地産地消のルヴァンレシピですね、これね。ちょっとやっていきたいと思います。じゃあまずこう、まあ、これはこれで置いといて、シャインマスカットっていうのはね、皮まで食べられるんですよね。うまいよねこれね。俺大好き。うわー今食いてーこれ。はい、でここに本当はね、紅はるかさんのスイートポテトを作ってからやるのがいいんですけども、今回ちょっとスイートポテトをね、あのちょっと代用で、買ってきました。はい、スイートポテトを挟みます。ここに、はい、適量挟んでいただいて、でここに、ルヴァンプライムね、サンドする感じですね。でここにホイップクリーム、ほらほら可愛くない。でここにデコレーション、お手本があるから。これ結構シャインマスカットも持ってますね。でもあ、ほら、でここでラズベリー、あ、かおいで、ラズベリーね。ほら、ちょっとか、見てめっちゃ可愛い。大分最高、乾杯ということですね。大分トリニータさんの大分県産シャインベリーベニサンド、完成です。はい、それでは待望の第2位でございます。柏レイソル、お絵描きアイシングルヴァンプライムサック。これですね、これ本当に僕謝らなきゃいけないんですけども、アイシングをやっていただいたんですね。あれを、ルヴァンに描くっていう、非常にもう見た目がの、もうこれね、ここら辺に出てると思うんですけど、見てください、もうすごいクオリティじゃないですか。売っててもおかしくないぐらいのクオリティなんですよ。これ見て僕すごいなと思って、今回アイシング挑戦したいなと思ったんですけども、ちょっと僕があまりにもアイシングに精通してなさすぎてですね、ちょっとアイシングやってからやっぱりちょっと一晩乾かさなきゃいけなかったりするみたいでですね、すぐ食べるの難しいということだったんで、今回はこちらは紹介のみに、させていただきたいと思います。すいません本当に。はい、で、作り方はですね、概要欄に書いてありますので、ご興味のある方はぜひやってみてください。はい、それでは第1位でございます。ドゥルルルン、ビファーレン長崎の V コロルヴァンプライムスナックでございます。これすごいレシピですね。これね、めっちゃ面白いです。コロッケをルヴァンプライムで作っちゃうっていうような革新的なレシピですね。ちょっと僕っぽいようなレシピなんで、見た時かなりテンション上がりました。はい、ということでやっていきたいと思います。まずね、お野菜切りましょう。もうじゃがいもね、もう1個分ありますんで、これはまあまあこんな感じで、これぐらいでいいかな。はい、で、耐熱容器入れます。だいたい、4、5分だと思います。ラップしましょうか。ラップして、4、5分ね、600ワットで4、5分チンしてホクホクにします。玉ねぎ、まあ8分の1、だいたい30とか40グラムぐらいですね。これを、みじん切りにしていきます。ね、こんな感じで、みじん切りできました。炒めの工程いきます。はい、じゃあですね、中火で牛ひき肉炒めていきます。今回ね、60g ぐらいの、結構ね、牛たっぷりにしちゃいました。はい、ちょっと油で、じゃあ玉ねぎを入れます。でここでね、味付けしていくんですけども、これね、味がね、塩コショウしかないんで、結構ね、きつめに塩コショウしていいです。
と思います。はい、ちょっと分量書いてなかったんですけども、結構きつめにやっていいです。あ、はい、でも結構さっと火が飛んで、そしたらじゃがいも、もうこう潰します。で、ここにお肉全部をこう混ぜます。あ、いいじゃないですか、分量ね。で、お好みのサイズに丸めて、だからルヴァンプライムをね、こう、まあ、砕いとくんですね。はい、じゃあ、もうちょっとごめんなさいって感じですけども、粉々にします。はい、はい、そしたらこのポテイト、まとまりを良くするためお水少し加えます。皆さんもなんか握れないぐらいポテトポロポロだと思ったら、もうパラパラのポロポロにしてください。そうするとね、ねっとりしてきて丸々ようになります。うん、丸々ね、ポテトをこうやってね丸めていくんですよ。可愛く、可愛さ大事ですから皆さんね。こんな感じで一つ丸めるんですね。これね、丸めたら薄力粉全体につけて、溶き卵、ルヴァン、お、でもちゃんとつきますね、これね。え、ザクザクでうまそう。あ、いいですね、仕上がりましたよ。じゃあ揚げていきたいと思います。これね、まあ十分に中火で熱して200度ぐらいの油ですかね、入れていきます。でね、これね丸いからね、転がしながら揚げればこれぐらいの油の量でもいけると思いますんで。え、待って、可愛くないこれ。はい、こんな感じですね。こういう背の高いものを揚げるときはちょっとね、傾けるとね油つかりますんで、こうするとねいいですよ。ただね、これ自体はね、真ん中は火通ってるんで、周りがねこんがりに揚がれば大丈夫です。ほら見て、すっごい美味しそうな色、見て見て、ほらほらほら、おいしそう。もうね、外側がカリッと揚がれば OK です。うまそう、これ。ほら、はい、じゃあ油切って、はい、ということでVコロルヴァンプライムさん完成でございます。はい、それでは全部のルヴァンレシピが揃いましたんで、これからルヴァンパーティー開催します。乾杯。じゃあまずは、第5位サガントスのガバイウマカ佐賀の名産大将。僕はね、もう食べる前から分かりますけど、絶対うまい。じゃあ、いただきます。うまっ、これめっちゃうまい。宅配ピザにこの味出した方がいいです。それぐらいうまい。サクサクのルヴァンプライムにチーズのかかった牛肉の甘辛煮が乗ってる感じじゃないですか。海苔の香りもすごく効いてるし、小ネギのアクセントもいいし、かなりね、一粒で完成された味してますね。めちゃくちゃうまいです。最後ちょっと焼いたことによって醤油のね、焦げた感じもこう香ってくるので、めちゃめちゃ完成度高い。これ美味しい。しかもね、ハイボールになりますね、これね。次は4位、松本山賀 FC のいちごとチーズケーキのプライムさん。この組み合わせですよね。いちごとチーズケーキって絶対合いますから。お、ルヴァンの食感加わるとどうなった。いただきます。うまいに決まってるよね。めちゃくちゃ美味しい。なんかね、チーズケーキにこのままだとちょっといちご、まあストロベリーチーズケーキみたいな感じなんだけど、これね、ルヴァンの食感加わることによってちょっとクランチっぽさが入ってくるので、より高級感が出ますよ。これめちゃくちゃうまいです。多分結構皆さん考えられたな、これ。まだね、甘いのでね、もうハイボールもね最高にうまいんですよ、皆さん。じゃあ次、3位、大分トリニータの大分県産シャインベリーベニサンド。スイーツたっぷりなんですね。これいただきます。これはどうしようか。まあもう行くしかないですね。はい。じゃあもうドカンと行っちゃいます。めっちゃうまい。シャインマスカットとラズベリーの相性の良さ分かるんですけども、ここにスイートポテトが加わるとどう
かなと思ったんですよ。これ全体で食べるとマジでうまいケーキみたい。これスイートポテトがちょっとスポンジっぽさを出してくれてて、すごく全体にねまとまりがある感じになります。これうまいな。なんかレベル高いな今回。もう一つルヴァンカップはで、2位が柏レイソルの、お絵かきアイシング、ルヴァンプライムスタックなんですけども、すいません今回僕が作れなかったので、映像だけちょっと入れておきますので、はい、この美しさを皆さん確認してください、はい。1位ビファーレン長崎の、V コロルヴァンプライムスナック。これね対策ですよ、結構時間かけますよね。ちょっといいですか、どんな味するんだろうこれ。ちょっと手でいっちゃう。ルヴァンパリアンいただき、ちょっと待ってね、めっちゃうまいこれ。なんかパン粉でやった時よりも軽くないですかこれ。なんかうん、衣がいい意味でルヴァンの香ばしさと食感が残ってて、パン粉より軽い気がする。おいしい。これはね、ハイボール進みます。ルヴァンでこう普通にこうコロッケを揚げてもいいなっていう風に思いましたねこれね。この衣はちょっとビファーレン長崎さんとんでもないものを生み出しましたこれね。マジでうまいです。ちょっと僕やってみたいのがコロッケベースなんで、ちょっとソースかけたいんですよ。ソースのね甘さも爽やかさも合うと思うんですよね。うまっ。これコンビニのホットスナックいつも売ってほしい。あールヴァンパーティー最高だこれ。ちょっと毎年やろうこれ。全部うまいっす。やってみて分かったんですけども、皆さんの地元に対する思いがねすごく詰まってて、地産地消でね名産を使おうっていう気持ちがすごい伝わってきて感動してます。じゃあまあ今回ね投票で1位から5位まで決まってる中で僕が食べさせていただいたんですけども、僕的にランキングというかどれが一番美味しかったっていうのは、まあ、もう一つのルヴァンカップですんで、あの僕なりの総評ということで、まずですね、じゃあ4位から。4位はですねこちらです。いちごとチーズケーキのプライムサンド。あこれすごく美味しいんですね。もう爽やかなチーズケーキと非常に相性がいいんですけども、王道かなっていうところ、料理研究ができない、これかなり王道なので、ちょっとこうワクワク感を持つ王道感が出てるので、ちょっと僕的な4位、ね、4位かなっていう感じです。いやでもめちゃくちゃ美味しいです。3位サガントスのガバイウマか佐賀の名産大将です。いやこれめちゃくちゃうまいです。でびっくりもしました、あこういう牛肉を甘く煮つけてルヴァンプライムに乗せるっていうのね。でもちょっと他が強かったですね。2位がこれちょっと順当ですね、大分トリニータの大分県産シャインベリーベニサンド、はい、これね何がびっくりしたかというと、スイートポテトがあんまり好きじゃない僕がめちゃくちゃ美味しく食べられたっていうのがマジでびっくりしましたね。でこのフルーツの3種の組み合わせがすごく良かったんですよ。あーっていう味じゃなくて、あこれ組み合わせるとこんな味になるんだみたいなのがすごく良かったんで、これすごい好きです、はい、もう本当にルヴァンでケーキ作るみたいな感覚ですね。で1位が僕の感じでも1位でした、投票も1位だったんですけども、ビファーレン長崎さんのですね V コロルヴァンプレムスタックですね。これねマジでうまいっす。ルヴァンを砕いて、周りにつけてで揚げることによってこんな食感になる。なんかサクッとしつつもホクッとしてるんですよなんかね、ルヴァンがね。この感じすごくいいなと思ったんで1位にさせていただきます。あのソースもすごく合うし、からしとかもあれもいいし、何よりハイボールに合いましたね。これは僕超おすすめ。あの普通にみんな作ってほしいですこれ。めちゃくちゃ美味しい。もう今回の、レシピ、今回は、順位の1位から5位までっていうのを僕が作ってご紹介させていただいたんですけども、まあ、概要欄にありますけども、サイトにですね他のチームの本当に皆さんいろいろね作っていただいてるんですよね。地産地消ですごく凝ったものをやっていただいてるんですよ。全体的にかなり凝って作っていただいてるのがすごくありますんで、今回はここになかったですけど絶対うまいだろうなって思ってバーありますね。なんでこちらもチェックしてみてください。そしてですね今回は、もう一つのルヴァンカップということだったんですけども、本当のルヴァンカップがですね10月の30日に開催されますので、こちらもぜひ、チェックしてみてください。
ください。今日はね、素晴らしいお料理をありがとうございました。もう一つルヴァンカップ、私も大いに、楽しみましたので、もう一つルヴァンカップありがとうね、締めたいと思います。もう一つルヴァンカップありがとうございました。ごちそうさまでした。